よし、やってこう、先行、そしてカードは、溶岩原人とメダルニャンということで、まあ、これは両方交換かな。さあ、そして来るカードは、ヒドラと盗賊こそ、まあ、確かにディス解明としてはいいんだけど、ステルス来てほしいだ。そして悪魔の壺。まずは悪魔出しますで、壺出しますでええのかな。まあ、悪魔の壺のおかげで一応1、2ターン目はなんとかなるんだけど、いやーでもね、ディスカード、一応ステルスがね、メインというか、ステルスとディスカード両方メインなんで、ディスカードだけだと、もうそれただのディスカミアンっていう。それもディスカミアンって感じなんで、ステルス的には、おっと、スマイルロック。なるほど。一コス最強男。まあ、こいつに関しては攻撃さえなければ問題ないんで、ここは2点ダメージ与えて、まあ、フローラーは使うけど、どうしようかな。ここはどこでしょうか。ここは、どこだ、ここ。ここどこ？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 みんな、ここどこ？ダーマ神殿かな？わかんないわ、ごめん。質問に答えられなくてごめん。これどうしようかな、回復。まあでもあえてユニットいないんで、使っちゃっていいかな。うん、使っちゃいましょうか。あなたに癒しよう。まず癒しよう。押してエンドを守る。カードをドローする。さあ、そして溶岩源氏。確かにステルスだけど、ちょっと僕の思い描いていたステルスよりもコストが高い。まあただ、いやでもどうなんだろうな、闇芝、闇芝、ねえ知ってるとかだったら、結構いい感じ、1コストとかで出せるんだけど、ここら辺ちょっとコスト高いんで微妙かな。さあ、そしてお相手ここで花かわせみと。なるほど。行くぜ。まあここは盗賊小僧でしょ。クロスカット。これはまあ、盗賊小僧出します。溶岩原人かな。いやでも、ヒドラ正直まだいらないから、捨てちゃっていいや。ヒドラ捨てます。で、カードまだいらないんで、エンドを守ると。行くわよ。まあ、これで花川蝉がフェイスに来ても、この盗賊小僧にぶつかってきても、どっちにしても結構ありなんで、まあ、ここでぶつかってこなかったら、全然回復しちゃって、まあ、一応クロスカッターとかそこら辺使ってもいいしって感じだし、ぶつかってきたらそれはそれで除去レーンでいいでしょ。ビアンカはやめて。ビアンカはシンプルに敗北。だけど、まあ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 、そしたら僕は溶岩原人を使いますよと、ここに来て、フラグ回収かのように、しっかりとステルスを使えるというこの状況に感謝。さあ、まずは癒しをあなたにカードを使う、カードは使わない。カードをドローする。飛んでけー！さあ、まずはカードをドローしていきます。さあ、何が来るかな？まや、あーまあ、溶岩原人かな？溶岩原人出します。そして、ここで溶岩原人の強いところ、サクシュン。さあ、これで何が来るかな？お、ガンガン行くか。これはガンガン行くしかないでしょう。こんなんね、ステルスの特権ですから、ここで6にして、唯一やられないのは、ドイツだ？ステルスだよって感じだね。うん、ちょっと言いたい感じでは言えなかったけど。どこのドイツだよ、私だよみたいな言い方で言いたかったんだけど、なんかちょっと違う感じになっちゃった。さあ、ということで、ビアンカで壺さすがに割ってくれないかな。ね、相手的にも一応ビアンカ早めに使いたい気がするんで、使ってほしいけど、さすがに使わないか。言ってもね、うん、ピサロとかそういうわけじゃないんで、そこまで急ぐ必要もないと。さあ、ここでマリンスライム。マリンスライムはまあいいでしょう。ただ、クロスカッター的には、おー、特訓上。あ、まあでも一応ね、クロスカッター使ってスノーベビー使えば、2点ダメージで除去出るんで、まあ、そこまで悪くないかな。俺のターンだな。さあ、これは、メダルニャン。クロスカッター使うか？一旦クロスカッターいきます。これで終わりだ！さあ、まずはこれで2点ダメージを与えます。大目玉。そのパターンか！あー、いやでもこれは、スノーベビーでまず一旦除去ろうか。で、ちょっと待って。これさ、溶岩原人使うべきだと思いますか？これさ、あえて動かなければ、大目玉を使えるんだよね。それが結構ありな気もする。けど、6だからな。攻撃するべきか。これは、さすがに。さすがにこれは攻撃するわ、ごめん。できれば大目玉使うのが一番最高だったんだけど、これはね、6点はさすがに、そうよな。ミラさすがにメラされちゃうけど、大目玉だとね、6点分がね、後々になっちゃうとさすがにちょっと重たすぎるんで。はいはいはい。しかしこれだとスノーベビーが生存するんじゃなかろうかと。さあ、スライムナイト。これはもうスライムデッキ確定だね。まあ、マリンスライムいたけど、あと花かわせみね。だけどまあさすがにもうこれはスライムデッキ確定だな。さあ、それではこれはどうするかな。メダルニャン。ハルスクーパー。なるほど。
これでも一旦溶岩原人使うか、溶岩原人使って作戦見よう。何が来るかな、何が来るかな、トゥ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 ン、バッチリかな、バッチリ使います。でここは3点ダメージを与えて、スノーベビー生存できるように贈り物を使ってテンションアップでエンド。これでいこうか。こちらをどうぞ。こちらをどうぞからのテンション爆上げ。はぁ、テンション高え。あ、皆さんそういえばさ、あれあったよね、なんか有志杯の予選だっけ、違うな、予選、あ、予選でいいのか、1回戦みたいなやつあったじゃないですか、イベントマッチの。あれ皆さんどうでした？ちなみに僕はね、5300位。いや、ギリギリ無理だった。何そのギリギリ。ギリギリをいつも生きていたいか、カトゥーン状態だったんだけど。いや、でもね、正直ちょっとこれ言い訳していいですか？言い訳すると、残り15分で気づいたね。残り15分で、最後の1日当てないのに気づいた。あ、頼む、スノーベビー。お願いお願いお願い。本当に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 ライオンだ。あー、ダメだった。いや、今いけたと思ったんだけどな。あれさ、ランダムダメージなんで、全然スノーベビーに3回4回当たる可能性あったんだけど、うわ、それは悲しい。シンプルに。シンプルな悲しさあんな。マジか。どう攻めるか。あー、まあ、しょうがない。これは、エマチュアン。とりあえずメダルニャン使おうか。メダルニャン使って、一旦カードドローして、海賊パワー確定なんだけど、どうだ？いい感じの来い。クロスカット、二刀の心得。あー。あー、海賊ウーパーと、海賊ウーパーと、大目玉かな？ステルスないし、今ないんで、これで、大目玉来ていく。だったらいいです。だったら僕は許します。とりあえず、スライムナイトがめんどくさいんで、除去っちゃうかな。うん。これで二刀の心得使います。そらよ。で、まずは攻撃して、これはまあ二刀の心得使っちゃって、いや待てよ、あえてのテンションアップありかねえ、今使いたいから、あえてテンションアップして3点ダメージ与えてエンドを守る。でこれによって次のターン今が使えるんで、それがいいんじゃないかな。でクロスカッターもあるんで、こいつのスライムに関しては簡単に取れるし、まあ、二刀の心得じゃなくてちゃんと武器のね、この神業のシーブスナイフ、そんな難しい名前だったっけ。シーブスナイフっていう名前らしいんですけど、それを使うことによって、おっと、あー、そっちか。これスノーベビー取ってくれたさ、この親子共演、あ、実質親子やんこんなん。ここ取ってくれたらね、クロスカッター行けたんだけど、さあここスライムスカウトですが、まあこれはクロスカッター的にはめちゃめちゃありがたいけど、これ花かわせみって効果発動するっけ？しないか、オッケーオッケー。だったら、ドラゴンスライム。ドラゴスライムか。どうしようかな。まあでも、これは普通に攻撃しちゃっていいかな。マヤ使ってさ、お、いいね。盗賊小僧いいね。まずクロスカッターの前に、いや、違うな。テンション、マヤ、エマ、ニモジマ、ニモジマ兄弟、ニモジマ兄弟いきます。負けないわ。これは、盗賊の神業使います。で、そうだな。ここで、あまり俺上がらずなよ、を使って、で、ここ1点ダメージ、クロスカッター。で、3点、2点、2点。オッケー、強いね、これ。シンプルに強い。さあ、これで頑張ります、約束来る。で、これで終わりだ！強すぎ、ぶっ壊れ！さあ、これで、3点ダメージ、2点ダメージ、からの、もらい！パールスライム！からの、スキャリーで、もらいします。なんだ？パールか。まあでも、まあエンドなんだけどさ、どうなんパールスライム。一応マイヤ的にはいいんだけど、除去られる可能性相当高いから、おそらく命はないと思う。だからそう考えると、まあ一応エマ使えるけど、どうなんだろうな。ただエマに使えたら相当でかいよね、やっぱり。さあこれで回復してくる。そしてパールスライム、あ、でもこれワンチャン生き残れんじゃね、ね、みんな、あれ、これワンチャンあるよね。めちゃめちゃワンチャンス、いや、ツーチャンス、スリーチャンスある。さあ、これ、図書館使って、1点ダメージ。だが、しかし、カードをドローするが、だけども、だけど、これで終わりなんじゃない？いくぜ！これワンチャンあるな。待って、4点、
7点、8点、9点、10点、OK。だから除去ればいけるけど、除去ることができないので結局無理です。待てよ。そんな時のための盗賊小僧。あー、待てよ。パールスライムあんのか。一旦パールスライムで、ここを HP 上げてカードドローしよう。強いね。パールスライム奪ってよかったわ。さあ、まずは回復じゃないわ。HP プラスする。で、カードドローをシャドウベビー。まだまだあります。シャドウに出てきたベビー。で、パールスライムもう一回使って、さらに HP アップ。さあ、何が来るかな？何が来るかな？ここでなんか来ないと結構厳しいぞ。まあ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 。だったら僕は、盗賊小僧、使わせていただきます。さあ、これで海賊ウーパーを捨てて、またさらに1枚ドロー。さあ、今度こそいいの来い。頼む。なんか来い。なんか来い。まあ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 。これは、攻撃します。1点、2点、2点。で、1点。これどうしようかな。もうらい。ブオ、待って、マヤを、ちょっと待って、待って、テンパった、エンド、これで頑張る。うん、ありがとう、頑張るよ。カードドローするよ。悪魔の壺ありがとう。てれちゃうです。タラちゃんです。さあ、でも、ブオン、コスト高え。10コスって、お前。テンションが全然上げてないから、マジで。テンション低すぎ。まあ、助けるぜのテンションをさ、もうちょっとちゃんと、もう身に出していこう。スーパーハイテンションになろうぜ、やっぱり。ハイになった方がいいよ、君も。ね。そんな、初めて見た。かっこよ。かっこよ。でっけーでっけー。なにこれ。でも僕もブーを持ってんだよね。結局のところ、あんま変わんないっていう。しかもこれ多分ファイナルターンだよね。オッケー。それじゃ行きましょうか。ファイナルターン。闇シーバー。さあ、オッケー。大変ありがとうございました。あれ、